横浜 DeNA ベイスターズ。2日前、セ・リーグ史上初、3位からの日本シリーズ出場を成し遂げた。19年ぶりのシリーズに臨む熱き星たちに新たに加わる顔はどの顔か。勢いをそのままにラミレス監督は勝負に出る。横浜 DeNA ベイスターズ。横浜 DeNA 東克樹。ベイスターズは立命館大学の東を指名しました。一本釣りの可能性がありますか？そうですね、いいピッチャーですからね。中村翔成捕手。カープは公言通りに広陵高校の中村捕手を指名しました。これで清宮選手が7球団、中村選手が2球団、田島選手が2球団。立命館大学の東投手、 DeNA ベイスターズ単独指名となりました。ここ数年ね、 DeNA もドラフトで上位取った選手がもう主力になってますんでね、はい、この東選手でまた左の先発がまた期待できますね。そして清宮選手は7球団、1995年の福留選手以来、まあ、高校生としては最多タイになりますね。まあこうなったらもう12球団清宮でも良かったような気がしますけども。さあそして牧原さん、東投手のこの単独指名ですが。そうですね、まあですから先発でしっかりとね、まあ DeNA もね、日本シリーズに1位で入るなんて思ってなかったんで、すごく嬉しいです。DeNA にはどんな印象がありますか？やっぱり左投手が今すごい多いというふうな印象があるんで、やっぱりその先輩方に学べる部分はたくさんあるというふうに自分は考えてます。アピールのポイントがあれば教えてください。今マックスが152キロと、そういうふうにストレートが注目されがちなんですけど、自分の売りはコントロールだと思っているんで、その小柄ながらでこれだけやれてるっていうところを見てもらいたいなと思います。はい、1位指名決まりました。サウスポーの東投手です。今のお気持ちは？Well, I'm very happy, very happy, very satisfied, you know, for today, you know, getting Azuma as our first round pick. Tremendous athlete. I strongly believe that he's that piece that we need to be able to win the championship next year. 本当に嬉しく思ってます。非常に満足しています。本当に一位指名をですね、こうやって素晴らしいアスリートの選手を取ることができて、本当にその優勝するため の, そのピース、最後のまあピースというか、そういったものになれると思います。彼の一番まあストロングポイント、どのあたりでしょうか、改めて。Well, of course, you know, control is very good. He has very good control, combination of pitches. I mean, of course, velocity wise, I mean, he can throw over 150.But his self-control, that's really, really good. The way he combined the pitches, you know, that is his strong point. はい、もちろんコントロールも素晴らしいですし、あといろいろ球種を混ぜながら、その球種のコンビネーションも良くて、そしてスピードもですね、150キロ以上投げられるということですけども、まあ、あとはすごいそのセルフコントロールというか、そのメンタルの部分ですね、そういったものを非常にコントロールできると聞いているので、あそこはすごい、いいと思っています。バッターにも有力な選手がいた中で、サウスポーの大学卒業のピッチャーを選んだ、このあたりの理由はどうなんですか？ Well, there were some like good hitters candidates, but now you picked pitchers. Why did you pick pitchers? Well, of course, you know, for the last 2 years, I have picked left-handed pitchers, and they have been very successful in especially in the Central League. So I strongly believe that I know what it takes to make him a 10-game winner for next year. So that's the reason why we went with Azuma. まあ過去2年ですね、左を獲得して、まあ、その左ピッチャーがですね、まあ、非常に活躍してくれたということで、またこれで左を獲得してですね、さらに10勝上乗せというのを考えてたので、その東選手にしました。単独で一本釣りという形になりました。これは戦略通りなんでしょうか？そしてそれいつ決めたんでしょうか？ Other teams didn't go for Azuma, so that, you know, we're the only ones. When did you decide to go for Azuma? Well, I mean, you know, we had, you know, meetings and we talked about it, and this was a decision. Actually, it was a very good strategy. I mean, we felt that a lot of people were going to go with the other players, but that we felt, you know, we can go with Azuma, and we don't have to pick
we strongly believe that you know, we can get them. So basically that's you know, we decided to do that.そうですね、まあ、ミーティングを何回か重ねて、まあ、東で行くというふうに決めたんですけども、まあ、あの他に有力な選手にですね、こう競合してっていうのは大体分かっていたので、まあ、あのこれであの東でしたらあの取れる可能性というのは高いということが分かっていたので、まあ、それで決めましたけども。改めて、東投手、まあ、これを見ているということで、メッセージをお願いします。 YesWell, Azuma, we are very, very happy to have you with us. I strongly believe that you are that piece that we need to be able to win the championship next year. So start getting ready because we need to work. And enjoy this time with your family and friends because, you know, from next year, you know, we're going to have a chance to win the championship with you. So welcome to Yokohama DeNA.はい、あの本当に、東選手、獲得できてあのすごく嬉しく思っています。まあ、優勝するために、君が必ず必要になります。あのしっかり準備して、おいてください。あの本当に今日は、ね、このプロに入れるというのを喜びを家族や友達とエンジョイしてもらってですね、しっかり、優勝できるために必ず必要なので、しっかり準備して、我々に、加入あの DeNA に入ってくれればと思います。ようこそ DeNA へ。上里和樹外野手日本生命、日本生命の上里です。埼玉西武お願いいたします。糸満高校出身でね、はい、高校時代から名前も知れていた選手があるんですけどもね、中央大でも早くからレギュラーだったんですけど、ちょっと大学は伸び悩んだ感じしたんですけどね、社会人で今年いいなって思いましたね。上里のあたりはちょっと大学に比べると長打もついたんですかね。そうですね、力強さが出てきた気がしますね。前もちょっとチャンスメーカーという感じでしたもんね、はい、ね、筒香がいつまで、ね、軸でやっているのかというのね、ベイスターズは一つありますから、センター桑原がいて、浜 DeNA 坂口康介投手北海高校。北海高校の将来性豊かな坂口、東北楽天お願いいたします。ベイスターズが指名しています。甲子園の時はすごかったですね、10番なんですね、背番号ね。そうなんですよね、もう北海道大会、南北海道大会でもあんまり結果出してなくて、でもこの試合で先発でこうやっぱり完璧に抑えてはいないんですけども、やっぱストレートのこの球質の良さとこのフォームの良さですね、フィールディングとかもうまかったですよね、大きいんですけどね、将来性すごいなって、一番今年の夏の甲子園でびっくりしましたね、はい、なんかスポーツ新聞の評価でも C とかこの B とかあんまり高くないんですよ、まあ、やっぱ実績がないんでどうしてもこう高い評価つけづらいという感じだったんでしょうけども、でもスケールあるし、いい、楽しみですよね。いいですよね。プロのスカウトの方もやっぱり夏の甲子園で驚いたのはこのピッチャーと言っている選手ね。斉藤俊介投手、JX エネオス。JX エネオス、斉藤俊介。埼玉西武お願いいたします。まあ、立教時代から投げてるんですけども、社会人になってからやっぱボールに強さが出てきたような感じがしますね。はい。こう先発もリリーフもやるんですけど、どっちも面白いかなという気がしますね。即戦力だと思いますね。はい。そんなに上背ないんですけど、本当にこうスピードもありますし、まとまりもありますし。やっぱり近年こう社会人出身のピッチャーが希望選手リリーフで活躍っていうのは希望選手。横浜 DeNA 櫻井修斗投手日大三高。投手で来ましたかね。ですね。東北楽天の両方の可能性ありますよね。ありますね。この日本代表の時はね、5番で起用されていたっていう、ね、バッティングも素晴らしいんですけどね、このスライダーはでも魔球ですよね。清宮が5打席連続でしたっけ。そうですね、で安田が3三振ですよね、はい、高野さん、はい、その櫻井選手についてツイッターでメッセージあるんですが、はい、注目しています二刀流ですが、投手か打者どちらが評価高いですかということです。僕は個人的には野手かなと思ってますけど、はい、はい、私もそうなんですけど、あるスカウトさんに聞いたらもうバッターとして考えてるって言ってましたね。あ、はい、
じゃあ3分の3野手なんですけど、この投手っていう風にアナウンスされたというのは DeNA の思いが表れているということなんですかね。そうじゃないですかね。最初はやっぱりピッチャーでやらせてみようということじゃないですかね。まあ、実績ありますもんね。球も速いし140キロ台後半行き第5巡選択希望選手、ね、寺田光輝投手、石川ミリオンスターズ。こっちが先に行きましたね。寺田光輝を指名です。 DeNA 石川ミリオンスターズにはね、有望な選手が複数いるんですけども、去年も候補になってたんですよね。寺田は完全に抑えピッチャーでサイドスローなんですけど、BC リーグ の関係者の方に聞いた、今横話題になってトラックマンですかね、はい、あれで測ったらかなり回転数が良かったみたいでして、サイドは、ね、まあ、140前半とか中盤ぐらいなんですけど、まあ、それでも結構空振りが取れるっていうのは評価されたんじゃないですかね。球速でいうとね、もっとある寺岡というピッチャーも石川にはいるんですけども、寺岡沼田っているんですけどね、前田とかね、そうですね。第6巡選択希望選手いますからね。埼玉とかも第7巡選択希望選手、ね、横浜 DeNA 宮本周明内野手、パナソニック。パナソニックの宮本周明をここで指名です。ドラフト7位、東北楽天お願いいたします。修学館高校ですね。高卒4年目ですかね、3年目か4年目だと思うんですけど、パナソニックって高卒選手ですごい少ないんですけど、はい、内野も外野もできて結構左打ちでパンチ力があるんでですね、まあ、ユーティリティでまだ若いっていうので交渉権獲得です。第8巡選択希望選手、横浜 DeNA 楠本大志残ってます、ね、内野手、東北福祉大学、ま、DeNA。 これで楠本はどんなプレイヤーでしょう。8巡目の選択が終了いたしました。これより9巡目の選択に入ります。バッティングは非常に長距離というタイプじゃないんですけど、中距離ですね。ミート力があって安定感がありますね。大学ジャパンでも中軸打ってましたし、はい、ちょっとショートを守ってた時にスローイングは良くなくて、はい、ファーストが長かったんですけど、今年最後センターやってたんですよね、はい、で足もありますので、もうこう3拍子揃ってるタイプの選手ですね。今尾形監督でした。そうですね。あ、ラミレス監督の方、フィールディングを抜群のセンスを持って牧田投手のフォームを参考に練習をしてきたということです。保守、滋賀ユナイテッドベースボールクラブ、こちらも独立リーグです。キャッチャーの山本を指名です。肩がいいんですよね。オリックスとやった試合見たんですけど、さっき出た西野選手の盗塁を刺したんですけども、はい、実戦で2秒切っててですね、その時 1.96 秒で刺したんですけど、はい、高校甲子園出てるんですけど、センターだったんですよね、はい、こういうところから出てくるんですよね本当に。横浜 DeNA 中川光投手、三ノ島高校。三ノ島高校、中川光。埼玉西武お願いいたします。速球派の本格派ですよね。ちょっと映像でしかあれなんですけど、こうまとまりあるというか、そんなにこう速いんですけど、すごい無茶な投げ方をしてないんでですね、将来性あると思いますね。ここで、高田 GM 席を立ちましたね。そして日本シリーズ進出、ベイスターズはドラフト指名で9人、まず立命館大学のね、お二人の評価も非常に高い東を一本釣り、しました。152キロとチェンジアップ、またスライダーもいいということで、どうでしょうね、浜口と同じぐらいいきますか。成績的には十分可能性あると思いますね。そうですか。浜口よりコントロールはいいんじゃないでしょうね。だいぶ違うと思いますね。す、落ちるボールはまあ似てる球質で、まあ、ちょっと浜口の方がこう魔球っぽい打ち方はあったんですけども、まんべんなく投げて、いろんな球種を投げて全部ストライク取れますからね。そうですか。そして2位は日本生命の外野手の神里を取りました。結構評価高かったな。そうですね、まあ、いやそうでしたね。びっくりで4位ぐらいならまああるかなと思いましたけど、はい、意外に高かったですね。そうですか。まあ、足も速いですしね、最近はバッティングが強くなって強く振れるというところが、評価があったのかなと、まあ、守備もいいし足も速いんですよ、いわゆるこう 1,2 番打つようなタイプだと思ったんだけども、結構大学の時から中軸打ったりはしたんですよね。そうですね。
そして北海高校、北海道大会ではエースナンバーをつけていたと記憶しています。で、夏の甲子園では背番号10だった坂口というこの本格派のピッチャー、ね、甲子園でですね、日本ハムの吉村 GM とちょっと話したんですよ。この、ね、坂口びっくりしたって言ってましたね、担当はやっぱり評価低いっていう、話だったんで、はい、一番下で指名しようと思ったらしいんですよ、地元枠で、はい、そしたらあのピッチング見せられて、これはもう5位とか6位で指名できないですよねなんて話して、はい、じゃあ上で取らなきゃいけないとき、じゃあうちの方針とはちょっと合わないかななんて話してましたね。3位で取りましたね、ベイスターズ ね、まあ、このぐらいの順位だと思います。はい、ラミレス監督ですが、はい、満足いくドラフトでしたと、うん、で高卒は2人のみでしたけれども、若いチームであることを考えると即戦力を取りたかった、はい、で9人を指名してその競争でチーム力をアップしていきたいと、そう話しています。いや、来年もベイスターズ勢いと実力兼ね備えたチームになりそうです。